ージ、ウクレレエイジさんは、劇団わがはコントに所属するお笑い芸人、俳優、ウクレレ奏者です。名前の通り、ウクレレを弾きながら漫談をするスタイルを得意としています。2001年にテレビ番組、ライハ少年の、ああ日本海、ウクレレネオト旅という企画に出演し、一躍有名になりました。そんなウクレレ英二さんの、妻とテレビの企画のために離婚の危機に陥った話や、撮影のために肩を負傷した話についてなど、お伝えします。ウクレレ英二のプロフィール、本名、竹内英二、生年月日、1967年、昭和42年、1月18日。身長、168センチメートル。出身地、三重県。最終学歴、名古屋学院大学卒業。所属事務所、わはは本舗。牧師、ウクレレ英二、妻とテレビ企画で離婚。卓球に過ぎて肩のバランスが変になった。現在、2023、もまき真嗣のネタが好評。学歴を調査、ウクレレ英二、妻とテレビ企画で離婚。ウクレレ英二さんは2001年、人気テレビ番組、ライハ少年に出演して有名になりました。まずはじめに出演した企画は、夫婦交換生活という企画で、お互いの関係に悩みを持つ2組のカップルがパートナーを入れ替えて1ヶ月間共同生活を送り、改めて自分と自分のパートナーとの関係を見つめ直す、というものでした。1組は結婚を間近に控えている一般人のカップルで、もう1組がウクレレ英二さんとその妻でした。1ヶ月のパートナー交換生活を終えてウクレレ英二さんの妻が出した答えは、あと1年以内に売れなければ離婚する、という結論でした。その妻の決断が発端となり始まった企画が、ああ日本海、ウクレレネオト旅、という企画でした。企画の内容は、10月から年末までの3ヶ月間日本海の沿岸を旅しながらウクレレの演奏会を開き、最終的にライブの動員数が年内で1万人を超えなければ離婚する、というルールでした。企画が始まると、ウクレレ英二夫妻の夫婦愛に感動する視聴者が増え、最終的には 13,597 人の動員数を記録し、離婚は免れました。離婚をかけた旅が終わった数ヶ月後には、ウクレレ英二さんを献身的に支え続けた妻に捧げる曲、はずきをリリースしました。はずきは英二さんの妻の名前です。その後も離婚した、という情報はないため、結婚生活は続いているのではないでしょうか。発表はされていませんが、もしかするとお子様がいらっしゃるかもしれませんね。卓球に過ぎて肩のバランスが変になった。ウクレレ英二さんがテレビに出た際など、英二さんの肩が気になる方多くいるようで、SNS などで英二さんの肩について話題になっています。確かに写真を見てみると、右肩は肩幅がしっかりあるのですが、左が異様に撫で肩になっているように見受けられます。左右の肩のアンバランスさについて、これまでに語られたことはないようですが、2015年に自主映画の撮影で体を張りすぎて肩を脱臼しそうになったことがツイートされていました。ただ、肩のアンバランスさに関してはそれ以前からのようですので、撮影中の脱臼未遂が影響しているわけではないようです。ウクレレは基本的に左手で弦を押さえて、右手で弦を弾きます。ウクレレは小さいので、弦を押さえる左腕はすぼめるような形になります。体が大きい方ほどウクレレの小ささから、そのような体勢になる傾向が強いです。
ウクレレ英二さんは比較的がたいのいい方ですし、長年ウクレレを演奏していく中でウクレレ演奏のしやすい体の形になっていったのかもしれませんね。現在、2023、モマキシンジのネタが好評。ウクレレ英二さんは2008年、ソンネルズのおかげでした、の人気コーナー、細かすぎて伝わらないモノマネ選手権に出演し、マキシンジさんのモノマネをして優勝を勝ち取りました。2023年現在もマキシンジさんのモノマネはされているようで、営業で鉄板ネタのようです。2017年には NHK の連続テレビ小説ひよっこに牧真嗣さん役で2度も出演されました。ご本人役で朝ドラに出演されたとなると、もう単なるモノマネとは言えませんね。学歴を調査、ウクレレ英二さんは、三重県にある高田高等学校を卒業し、名古屋学院大学に進学しました。名古屋学院大学に通っているときは、ボクシング部に所属されていたそうです。ボクシングはいわゆる、喧嘩スタイル、だったそうで、ゴングが鳴ると一歩も引かずに連打を繰り返していたそうです。試合に負けたときには相手に蹴りをお見舞いし、退場させられたこともあったそうです。